チボールです。はい、水風船ドッジボールします。川さんです。はい、ドッジボールのルールは普通にいつも通りでやっていきます。普通にみんなじゃんけんぽい。しゃい。さあ、よし。ほい。いくぞ。いく。なんか変形してるぞこいつ。変形したのよ。あ、笑いたくない。うわー、危ない。あー、くそ。避けたい。はい、ご視聴ありがとうございました。HDK チャレンジチャンネルはチャンネル動画などを出して遊び動画も出していきたいと思います。時々暇つぶし動画も出すかもしれませんのでチャンネル登録よろしくお願いします。